私はミカ、大学から付き合っていたマサルと結婚をして2年目になります。結婚後、2人の職場に近いところのマンションを借りて暮らしていますが、住んでいるところが田舎地域ということもあり、車は必須の生活でした。お互いの親は同じ県内にいるのですが、義母の沙織の希望で、どちらかというと義実家寄りに近いマンションを借りました。そのせいか、たびたび義母がマンションに訪問してきます。訪問時には義母はいつも私に電話をし、私がいることを確認すると、交通機関を使って訪れてきました。これだけ聞くと、私と義母の関係は良好に感じるかもしれませんが、いわゆる嫁姑問題というものがあり、表面上はわかりませんが、私と義母2人だけの空間の時は、義母もすごい攻撃を仕掛けてきます。例えば、マンションに来て必ずと言っていいほど、義母は掃除チェックや洗濯物や洗った食器の状態チェックを行うのです。正直そんな行為面倒でしかないと思うのですが、少しでも義母が気に入らない状態のものがあれば、私にくどくど言ってきます。隅に少しの埃でも落ちてようもんなら、目が悪いのか、ズボラだ、などなど。洗濯物の場合は少しでもシワが寄っていれば、それが気に入らないとのこと。細かい人と言われればそうなのかもしれませんが、気にならない私にとっては正直きついものでした。しかし、休みの日は基本義母が来ると思って私も徹底を心がけ、少しでも義母に文句を言われないようにしていました。それからでき始めた私を気に入らなかったのか、次は私が独身時代に買ったブランド物や少し可愛い服やアクセサリーを見つけては、あなたには似合わないわ。これは私がもらいます。なんて若い子向けのものなのに持っていくこともしばしばありました。その都度夫が義母に連絡し、義母がしぶしぶ返しに来るということが続いていました。中には勝手に私の化粧道具を使うこともあり、気に入った化粧水や保湿液などがあれば、そのまま持っていくことも少なくありません。これに関してはまた買えばいいと思っていたので、返してほしいということはありませんでした。しかし、こんな日が続けば、さすがの私ももう義母に来てほしくないと思うことが主になっており、イルスを使うことも少なからずありました。しかし、そんな時に事件は起きたのです。その日は久しぶりに夫と休みが重なり、どこかへ行くかとデートの予定を立てていました。車はどっちの使う？夫が確認を取ってきたので、ガソリンも入れたかった私は自分の車で行こうと言いました。夫もそれに了承し、準備が整った私たちは車に乗り、少し離れたショッピングモールに行く予定だったのですが、エンジンをかけてみると、いつも聞くエンジン音とは異なる不穏な音が車から聞こえてきたのです。何この音？さすがに私もその音に車を発進させることはなく、夫に不安そうに確認をすると、夫も音を聞いて考え込んでいます。車に詳しくない私たちにとって、少しの音や動きの異常でも不安になってしまうので、今回は夫の車に乗って出かけ、後日点検をしてもらおうということになりました。そしてそのまま、久しぶりの夫との時間に満足して帰ると、私の車がありませんでした。あれ？私の車は？本当だ。どこ行った？最初は夫が気を利かして修理会社か何かに頼んで回収してもらったのかと思いましたが、どうやらそうではなく、夫も車がないことに気づいて驚いていました。盗まれた？私はまさかと思い目を丸くしていると、盗まれたことを想像しゾッとしました。まさか自分の車が盗まれるなんてことあるわけがないと思っていたので、予想していないことが起こったことに頭がついていきません。車の鍵は？夫も慌てて私に確認します。私は夫の車で出かけることになったので、出かける前に車の鍵は家に戻しました。それを伝えると、夫も慌てて家へ向かいます。私も後ろからそれについていきました。玄関の鍵を開け、鍵置き場を見ると鍵がありません。
まさか、泥棒？さらにゾッとした私は、部屋の中に入ることが怖くなり、その場に固まります。いや、家の鍵は閉まってたから。夫は何か深刻に考えているようですが、車を盗まれたことは事実なので、私は携帯を取り出し、警察に電話しようと、すぐに警察への数字を入力し、発信ボタンを押そうとしたとき、待って。夫からストップがかかりました。もしかして、母さんじゃないか？その言葉に一瞬私も考え、義母の顔を思い浮かべました。まさか義母が無断でそのようなことをするとは思いませんでしたが、確かに義母であればこの部屋の合鍵を持っているので、あり得ると思ったのです。夫は急いで義母に電話をしますが、義母は電話に出ません。困ったな。どうしようか。何度もコールをかけますが、電話に出る気配のない義母に、夫は頭を抱えています。お父さんは？私がそう言うと、夫もハッとしてすぐに義父に電話をしました。義父は電話に出てくれました。父さん、母さん近くにいる？今自分も帰ってきたんだが、家には誰もいないんだよ。どうやら義父も仕事から帰ってきたばかりらしく、いつもならいるはずの義母がいない様子に少し戸惑っているようでした。夫はそれから車がないという経緯を語り、もしかしたら義母かもしれないということや、車のエンジン音がおかしかったから心配だと伝えると、とりあえずすぐこっちに来てくれるというので、私たちは家で義父を待ちました。それから数分して、義父は家に着き、私たち3人は義母の行方に不安を感じていました。最近、運転したいから車を貸してくれとは言っていたんだが、まさか美香さんの車を盗んでいくとは。もともと、義実家には義父の乗る車しか置いてなく、免許を持つ義母も定年で仕事を辞めてからは車を手放したとのことでした。そのため、時折車に乗りたい衝動に駆られたようですが、さすがに義父も平日に車を持っていかれるのは困るので、貸すことはなかったというのです。休日には義父がいるせいか、出かけようという話になると、義父の運転でいいと、結局運転は進んでしなかったとか。義父の言葉に夫も悩んでいましたが、私の中では義母の嫌がらせだろうというのは分かっていました。おそらく車がなくなって慌てる私を想像し、勝手に乗っていったのだろうなと思いました。とりあえず再度電話をしてみようと夫が携帯を持ったとき、私の携帯から着信音が鳴りました。ディスプレイを見ると、そこには義母の名前が。私は慌てて出るボタンを押し、携帯を耳に当てました。ああ、美香さん。義母の声は変わらずのもので、何ともないということに私は心底ほっとしました。お母さん、よかった。私の車持って行きました？ええ、そうなの。ちょっと拝借したんだけれど、変な音がしたかと思ったら、ブレーキが効かなくなっちゃって。え？私の大きな声に、義父と夫も驚いて私に目を向けます。事故ですか？大丈夫ですか？あなた声が大きいわよ。耳が痛いから普通に話してちょうだい。いや、そりゃ声も大きくなるでしょう。と思いながらも、義母のいつもの声のトーンに少しほっとしました。それで事故を起こしてね、電柱にぶつかっちゃったんだけど、私はなんともないんだけど、ここがちょっとどこだかわからなくて困っているのよね。私はとりあえず、義母が大丈夫ということを聞き、安心して大きなため息が出ました。近くに人とかいませんか？そう聞くと、義母は少し悩んだ後に山道に入ったということを言いました。どうやら義母は有名な展望台に行こうとした矢先に事故を起こしたらしく、しかも車通りが少ない道を通ったがゆえに、一台も車が来ないのだと言います。それだけでは私も義母のいる場所の把握はできないので、電話を夫と代わり把握してもらうことにしました。夫は義母の話を
うんうんとうなずきながら聞きつつ、どこかを頭の中で模索しているようでした。そしてしばらくして電話を切り、いる場所が分かったからと、私と夫は夫の車で、義父は義父の車に乗って、義母がいるであろうところまで向かいました。しかし思ったよりも遠く、家から小1時間はかかってしまい、着いた頃には夕暮れ空は夜の暗い状態になってしまいました。しばらく車を走らせていると、義母が少し離れたところから大きく手を振っている姿が見え、その後ろでは私の車が見事に電柱に突っ込み前が潰れていました。慌てて義母に駆け寄った私たちは、義母が本当に無事そうな姿を見てほっとします。何をしてるんだお前は！安心してからか、義父が声を上げて義母に怒鳴りかかりました。そんな怒鳴らないでちょうだい。ちょっと展望台に行きたかったのよ。しかし、そんな義父を前にしても、義母は一切悪びれた様子はなく、ツンとした表情で返しました。ミカさんの車まで盗んで、何が展望台だ。もう少し待ってくれれば、俺の休みだっただろう。今日行きたかったの。もういいじゃない。よくない。どうするんだ、こんなことになって。義母と義父が口論する中、夫はとりあえずレッカーを呼ぼうと保険会社に電話をし、レッカーをお願いしました。私はとりあえず、見た目は義母も何ともないように見えますが、念のため病院へ連れて行くべきだと怒鳴る義父をなだめ、そのまま病院へ連れて行くようにお願いしました。それから私たちは、レッカーが来るまでその場で待機し、義父が義母を連れて先に病院へ向かいました。結局、その後家に着いたのは夜の20時を過ぎてしまい、私たちは帰りがけに食事を買って帰りました。家に着いてご飯を食べていると、義父から夫に電話があり、どうやら義母は打撲程度で済み、首の骨や他の場所にも外傷もないとのことで一安心しました。そして翌日、仕事中にレッカー先の修理店から私に連絡が入り、ちょうど16時に帰れることもあったので、その足で電車やバスを使って行きました。お待たせしました。店内で待っていると、スタッフさんが何やらいろいろな紙を持ち、私の元まで来てくれました。そして席に案内され、そのまま席に座ると、スタッフさんは少し申し訳なさそうに、紙を広げて車について話をしてくれました。こちら、だいぶ長いこと乗られてますよね。スタッフさんが言うように、私が乗っていた車は免許を取得してから乗っており、だいぶ距離も運転していたことや、もともと雪国であるがために、道路に巻かれる凍結防止剤によって、車の下は結構錆びついていました。それにプラスして、今回エンジン部分の破損や部品の交換なども含めるとだいぶかかります。そう言って、指で合計金額部分を指さしました。そこには250万円以上の金額が記載されており、私は驚きのあまり声が出ません。正直、状態もひどいですので、廃車にして新しい車を購入された方がいいかと。もう数年は乗れると思っていたがゆえに、私はショックが大きく、どうするべきかすぐに判断はできませんでした。とりあえずスタッフさんに車を預け、返事は後日させてくれということで、一度金額などの表記してある紙を持ち、家に帰りました。その夜、夫に車のことを相談すると、夫は大体予想ができていたのか、驚いた様子はありません。仕方ないよ。新しいの買おう。でも、そんな頭金とかもないのに新車なんて買えないよ。2年前に結婚資金や新婚旅行で貯金を使ってしまった私には、もうそこまで大きなお金は残っていません。おそらくそれは夫も同じでしょう。でも今なら頭金なしでも買えるし。そう簡単に言うけど、月々の支払いだって安くないんだよ。どういう車を買うかによりますが、やはり私には2、300万円の車を買って月々何万と返済を持つのは抵抗がありました。じゃあさ、母さんに払ってもらおう。今回の理由を作ったのは母さんなんだ。
それに、今後もこのようなことがあったら困るだろう。いい釘刺しにもなると思うんだけど。そーっとは言いますが、簡単に義母が首を縦に振るようにも思えません。電柱の支払いは保険でなんとかなったにしろ、ミカの等級は下がったんだ。それくらい母さんには補ってもらわなきゃ。確かに、電柱の支払いに関しては、対物に入っていたので、なんとかそちらで補えましたが、私が事故を起こしたわけでもないのに、私の車という点で等級は下がり、保険料が少し上がりました。正直、今まで事故を起こしたこともない私としては悔しい限りでした。私は夫に促されるまま、とりあえず義母に様子を聞くついでに、車のこともちらっと話してみようとなりました。もしもし。数回コール音が鳴ると、義母が電話に出ました。ミカさんから電話なんて珍しいわね。義母は相変わらず不機嫌そうな声で私に言います。体調はどうですか？あなたが私の心配？本題は何かしら？ちょっとひどいんじゃないかと思いつつも、勘のいい人だなとも思い、私は車の件を話しました。実は車なんですけど、修理するより廃車にする方がいいと言われまして。すると義母は何がおかしいのか高々と笑い、私が酷使しすぎて廃車になっちゃったのね。申し訳ないわ。と、全く悪びれた様子なく笑って続けました。きっと義母の中では、私が困った様子が相当嬉しいんだろうと思い、少し苛立ちがきました。いえ、それで新車を購入しようと思うのですが、さすがに私もそこまでのお金は持っていないので、お母さんに少し支払いをしてもらえないかと。と言うと、ぴたりと笑い声を止め、電話に沈黙が流れました。何言っているのよ。あなたの車でしょ。なんで私が払うのよ。案の定、義母の声は怒っていました。しかし、ここで負けてはいけないと、私も強めに。お母さんが起こした事故ですし、廃車になったのもお母さんのせいです。少しは支払ってもらわないと。無理よ。年金暮らしなのよ、私は。定年退職した義母は、現在国民年金をもらいながら生活をしているとはいえ、義父は働いているし、義父の厚生年金が少なからず入っているはずです。そこまで巨額を請求しているわけではないのに、と思いつつ、どうしようか考えました。年金暮らしの老人から金をせびるなんて、なんて悪どい嫁なのかしら。義母の怒りは収まらないのか、どんどん声が大きく荒ぶってきました。私は夫に救いの視線を向けると、夫はメモに何か書き、私に見せてきました。そこには、窃盗罪を知っているか聞け、と書いてあります。その言葉に、私は夫が言わんとしていることがわかり、夫に対してうなずくと、少し強めの口調で義母に、窃盗罪ってご存知ですか？と聞きました。窃盗罪？なんでそんなこと聞くのよ。と返してきた義母に私は、知っている限りの知識をぶつけました。お母さん、今回勝手に私の車に乗っていきましたよね。ええ。それって、窃盗罪に当たるんです。何言っているのよ。親族間でそんな窃盗罪なんて。と、明らかに電話越しで焦る義母の姿が見え、私はさらに続けます。親族間でも窃盗罪って告訴できるんです。そうなるとお母さんは犯罪者になってしまいますよ。犯罪者？義母は相当驚いたのか、電話越しに何か落とした音がしました。それに義父も気づいたのか、義母のもとへ駆け寄って声をかけているのが聞こえます。あなたは私を犯罪者にする気なの？いえ、でもこのままお母さんが反省の意を見せてくれないなら、夫もいいと言っています。そんな。すると、電話越しからガタガタと音が聞こえると、相手が義父に変わりました。
どうしたんだ？あ、お父さん、実は。私は義父にもそのまま車のことや義母にお願いしたことを話しました。義父は特に何か言うでもなく、黙って私の話を聞きます。話し終わると義父は、ふむと声を発し、しばらく考えているのか黙ってしまいました。その後、お互いにハンズフリーにしようと義父が言い、私も義父も会話を全員に聞こえるようにし、話を再度始めました。4人とも沈黙が続いていたのですが、夫がその沈黙を破り話し始めました。母さん、俺は母さんが今までミカにしていることも知っているし、今回のことみたいなのが今後にあっても困ると思ってる。もし反省しないなら、俺は警察に行く。それが聞こえた義母は、小さな声で、そんな、と言っていました。さすがに脅しすぎでは、と思いましたが、不安げに見る私に、夫は大丈夫、と口を動かし、黙っているように言ってきました。すると義父も、そうだな。今回のことはお前に責任がある。受け入れなさい。義父も味方になってくれないと気づいた義母は発狂し、ふざけるな。私に何の責任があるんだ。ただ車を拝借しただけ。ミカさんが大事にしすぎだ。と大声で言ってきました。きっとこの場にいたら殴られたのかも、と思うと少しゾッとします。落ち着け。ミカさんはお前が新車購入代を出してくれれば告訴しないって言ってるんだ。義父は発狂し続ける義母にそう言うと、義母もぐっと黙りました。しかし心は決まらないのか、決して首を縦に振らない義母に続けて義父が、いいのか？告訴されたら警察に捕まって犯罪歴はつくし、損害賠償も請求されるぞ。わかったわよ。払えばいいんでしょ。義父からの後押しで、義母は諦めたのか、義母も納得せざるを得ないようでした。私はそんな義母に今までされていたことの仕返しのごとく、新車購入代、年金から回収しますので、お願いしますね。と言うと電話を切りました。その後、夫が言った今までミカにしたことについて、義父は義母に問い詰めたらしく、私への態度を改めるように叱ってくれたようです。そして、今後、夫がいない時に家に行くことは許されず、出かけるのも義父がいる時のみという条件がつき、義母の行動はだいぶ制限されたとか、義母もそれにおとなしくなったのか、私へ何か仕掛けてくるということはなくなり、約束通り毎月年金から新車購入代をくれるようになりました。